鹿島の森を抜けたどり着く数百年の時を経た社殿の質感。なぜ人はこの場所に引きつけられるのか。勝利の神を祀る奥参道の突き当たり、木々に抱かれるように佇む奥宮。ここに宿るのは荒ぶる魂を奮い立たせる勝利の神の気配です。その奥に潜む要石は大地の震えを鎮める動かぬ祈り。モノクロの陰影が目に見えないほど峻烈な神秘を描き出します。覚悟を決めた時、この場所はあなたに折れない心を授けてくれるはず。さあ立ち上がって